チーム名お願いします。ジャッカスです。はい、チーム名の由来をお願いします。初代メンバーじゃないので分かりません。はい、どういった皆さんの集まりでしょうか。まあちょっとアホな35歳以上が主とした集まりです。おっちゃんグループです。最後に一言お願いします。2年ぶりの大会なんですけど、まあ楽しんでこれから徐々に大会に慣れしていって、荒らしていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。どうでしょう。